6時21分ですね。僕です。あれですね、日が昇ってきましたね。人が待ってます。テント本体のフライシート。すごいすごい。ああ、いいねするわ。もう海、夕日も望めないので、これですよ今からは。これ自分で育てていける。できましょう。これあった方がいい。で貼ったから電子を優先に貼ったんで、おお、これすごいねこれ。はい、6時21分ですね。僕です。はあ、もう目覚ましもかけずに寝てですね、朝この風の音で目が覚めましたよ。中は 10.4 度ですね。風はなかなか強いですよ。おお、水はあれですね、びしょびしょでしたけど、引きましたね。おお、風。閉めとこう。よしよしよし。おお、どうですか。Awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then of course drop everything. You walk over and ask if I'm alright. Hey, whatever it takes to break the ice. On the side of the hump. It's energy locked up, it's ready to scream.
just a waste of time. I need a better way. I need some inspiration, something that better explains all my motivation. To meet you, know you, and be on your mind. I have to, but how do I put this right? Don't overcomplicate, just say hi or whatever it takes to break the ice. Don't walk away, there's more to say. I just need the courage to let you know what's on my mind. Like every time you pass by, something just feels right. Not apathy, it's energy locked up that's ready to scream and shout. I won't make the same mistakes twice. I'm ready to shake up and break the ice. Do you have a roadmap that I can try? 'Cause I think I just got lost in your eyes. I have to tell you, I really want to. Whenever I look in your eyes, I won't make the same mistake twice. I'm ready to shake up and break the ice. Don't walk away, there's more to say. I just need the courage to let you know what's on my mind. Like every time you pass by, something just feels right. Not empathy, it's energy locked up that's ready to scream and shout. I won't make the same mistake twice. Ready to shake up and break the ice. 昨日灰がもうとことん燃やしましたからね。ちょっとそれで灰がバイクに一発でこれ、うわほらちょっとやべえ。うわこれですよ。これなかなか落ちないですよね。このシートにこうめり込んだ灰の跡が乾くと落ちないから、ほんと。よいしょ。続いてこっちも今日必死にいきますよ。風が強いからあっという間に後で飛んじゃうと思うんですよね。こっち大丈夫だ。あれだけ降ったんですよね。軌道の後にちょろっと残ってね、こんな感じまで。いやでもこれちょっとタイがまた飛んじゃうんで、お店をまで店に行きますよ。はい、78分ですね。いやいや風がやっぱり強くなってきましたよ。んで、よしよし。太陽登ったということで、帰るまでちょっと安全に帰れますようにということで、ごめんよし。おお、多分今日もう一歩したらもう抜群の見えるじゃないですかね、夕日ね。しみるわこりゃ。はい、南伊豆町ですね。もう8時頃からもうずっと晴れですよ。ずーっと抜群じゃない、夕日バッチリですね今日ね。
で気温も10度以上あるし、で風はやっぱり10メートル10、あれですね、午後からこれやばいじゃないですか。15メートルときますよ。もろに当たりますね。ではでは、朝飯作れば朝飯。よし。いや、もう焚き火やりすぎて、なんかあれですよ、咳が出始めました。咳が、そうそうそう、もう蒸されちゃって、で昨日ももう肺がもうバンバン入ってきて、まあ、まだいいか。座っててもこう見えるんですよね。ちょっとやるとこう見えるんですね。ちょっとした垣根が多分風横で効いてると思うんですよね。確かに風がどっちの方向かっていうよりももうぐるぐる巻いてますね。さっき後ろから来て下を風が通り抜けるような感じでこれパーッと浮いてましたもんね。もうバイクも乾いてきました。はい、湧きましたね。まあ、風は強いです。横風が来てもこれがガーッとこういう、あれですね、なんか落ちてる。何の音だ。あれが倒れたかな。よいしょよいしょ。三脚が倒れる恐れありますね。卵ポケットの上にこれ浮いちゃいかんな。はいはい。うわっ、やってしまった。それもかけらがこの辺に行ったんですよ。かけらが確か。うわほらほらほら、危ねえ。まあちょっと礼儀に沿って蓋して、どうですか、拭いてまうがな。よし、もうなんかもう1分ぐらいですよね。1分ぐらいですが、このぐらいでいいですか。どうですかどうですか。おおすげえな。もうこれはあれですね、焚き火台のあれですね、板が風で浮いてましたよ。いただきまーす。卵はちょっと失敗。よしよし。これほぐれてないっていう。よし。この安っぽさがたまらんですね、これね。なんか駄菓子屋など味ですよ。うちの子じゃないけど、うちの子ではないが、拾っといてあげよう。どっから飛んできてんだ。よいしょ。
うまい。うまいね。ここでキャンプの難点は、まあちょっと風をもろに受けると当たり前ですよね。こういうとこですからね。道路の真上なんで、ちょっと車の音が聞こえちゃいますね、思いっきり。日当たってきましょう。ああ。パワーベースですよ。よし。で、ランタン、次のキャンプのために、もう、入れていきますよ。ガソリン。よしよしよし。おー、これで。おー、もう、こんななってるんですよ。ほらほら。おー。よいしょ、よいしょ。ここにパカッと入れて、よいしょ。はい、ニュースを聞きながらですね、中の撤収をやってます。もう寝袋は圧縮袋とさらにコンパクトにしてあると。風強いですよ。おお、こんなに揺れるほら。あ、一本飛んだ。飛ぶね。短いペグは。あ、飛んだないわ。これは置いてたの。あ、ちょっとそこ飛んだね。よいしょ。いや。利用初日で事件が起こりましたよ。見よう、これ。強風のせいというか、なんですかね。もともとこれつなぎ目なんですよね。まあスノーピークなんで永久保証だから、ちょっと修理出しますけどね。先ほどは短かったんで長いやつ買いましたよ。いや、そうですか。はい。倒れましたよ、ついに。これでも取り付けるですね。もう撮影を断念しました。三脚がもう持ちません。忘れたと思っていたですね、ハンマーが出てきましたよ。今までと違う、あれですね、椅子とか入れてるところに、なんかポーンと入れたんですね。ちょっとイレギュラーに。しょうがないですね、ほんとね。で、とりあえず、ホーム船箱まで着きましたね。もう強風で、ちょっともう、しっかり撮影しながらこうやるとかいう状況じゃちょっとなくなってきましたよ。三脚でインターバル取ったらもう倒れちゃうし。強風の中やってます。もう大変ですよ。よし。はい、やっとですね、テント本体の、フライシートを、撤収できましたよ。で、ちょっと風飛ばされないように、焚き火台とかでお持ちにしながら、次ちょっとインナーやります、インナー。はい、インナーも、やっと収まりましてですね。で、これですよ。タープ。ペンタですね。ペンタをちょっとやります。風飛ばされないと、はい、タープの畳み終わってですね。で、今からちょっとこの中に突っ込みますよ。
こんな感じですよ。いや。はい、時刻はですね、10時8分になりましたね。何度だ ?11 度ですね。もうなんとか撤収終わって、いや、ここまで。じゃあお先に。風が強いから気をつけて。ほんとちょっとね、どうも。もう一泊ですか？今日一泊でまた今日は下手。ああ、そうですか。あ、じゃあどうもお先に。めちゃくちゃ一番エンデューロモードにしてるんで、一人で荷物積載モードにちょっと下げますよ。はい。よし。いただきます。ちょっともう管理人さんに挨拶しようと思ってもですね、ちょっともうまだ来てないですね。来てないですよね。連絡をしたらですね、D サイトですね、露天お風呂の隣のサイトですね。でそこがもうロケーションが一番いいんですよ。もうそこ以外はちょっと興味がなくてですね。で、連絡したらもう埋まってますっていう話になったんで、ちょっと今回じゃあちょっと延命してきますっていうのでやめたんですよね。あそこも風強いと思うんですよね。ちょうど1年前か、1年前に来た時も風強かったですよね。でその上雨もすごかったですね。
ー率が高いですね。トレーラー引いてかっこいいですね。
雨がパラパラってきたのかなと思ったら、バイクのとこで違ったですね。もう波しぶきだった。よいしょ。絶景じゃないですかこれ。よいしょ。あ、どこの子にいるんだ。どこの子にいるんだ。ちょ、わかんないですね。まあいいか。また貸し切りですよ。こんな時入らないですよね。ちょっともう風でこれ。あ、うわ。すごいなこれ。ちょっと。どうせいい。お湯がいいじゃないですか。おばさんがすごいねこれ。でもこれいい感じだけどね。風がなんとかこう遮られてる感じがちょっとしますね。すげえよ。どうですか。豪快。倒れたよ。よし。はい、どうぞ。沢田公園のですね、露天風呂に入りました。ちょっとキャンプ場どころの風じゃなかったから、すげえな。いやでもお湯はですね、そこそこ厚めで、そこそこいけたな。厚めでなかなか良かったでしょ。いやびっくりしたで、隣の女性風呂の方におばさまがたくさん入ってたようで、もうキャッキャ言ってましたね。女性だけで来たんですかね。
水場の方に行こうと思うんですけど、脱衣場のですね、脱衣場と露天風呂のところにドアがですね、風圧でちょっと曲がっててですね、スッと開かないんですよね。ちょっとこう、コツがいるっていうか、力を合わせてやって、っていう感じですよ。それほどちょっとすごいですね、今日は。バックミラー越しにちょっと綺麗に見えますよ、海が。ミラーをきれいに拭いてるのかな。いつもこの日本一の大だらまっていうのは真横に通りながらですね、言ったことないですよね。だるまドーンですよ。これドーン。かわいいですね。暑いですね、ここも。ちょっと海はほとんど見えないですよね。で、この先に、前回の、あれですね、1年前のツーリングの時の帰りがけ寄った蕎麦がある、蕎麦屋さんがあるんですよね。究極蕎麦って書いてるから、何が究極なんだと思ったんですよね。これ頑固そうなおやじさんが一人でじゃないやってましたよ。若い子見たらこうコーナー一つ一つに期待が高まりますね。このね、富士山がキュッて見えるんじゃないかって、いいですね。このコーナーっていうか最高ですね。この工事の看板が邪魔ですけど、みんな写真撮りたいよね。素晴らしい。菜の花ですね。いいですね。で、あと2キロで、立ち寄りポイントですよ。どうですか、これ。よし。ここまで来ると風がいまいちないですね。なんとこれでしょ。予約が必要だったんですね。残念。すいませんね。ウィンカーつきっぱなしちゃった。深海魚料理、いや嫌だな。よしよし。じゃあ付近で探すかちょっと。ああ、磯の香りですな。おお、青いよ。
につき予約なしで入れないっていうことでしたので、ちょっとなんか嗅覚でちょっとどっかなんこれ直売所か野市食堂、おじじゃないかよ、おじだ駐車場ね、野市食堂行きます。みんな野市食堂行ってんじゃないですか。すごいですよ。名前がいいですよ、食堂ですもんね。駐車場でかいですね、これね、なかなか。お、入るよ、なんか。入るよ。よし。すげえな。刺身。ちょっと辛すぎるな。カニ海鮮丼じゃん。お名前と、はい。お電話番号いいですか？カニ海鮮。本日見たかな。黒むつ。金額がぴったしな。飲み物なかったですね。はい。16,632円になります。あ、深海魚とか。はい。来ましたよ。速攻できた。はい、お控えどうぞ。はい。ソース、まずソース。よし。やってんだ。まずはエビついてる。よし。揚げたて、うまい。ご予約の方
順番にはい状態でして、もう時間になるかもしれないですけど、大丈夫です。いいですか？はい。24名様で。はい。お名前とか。はい。特に借りたいものとか、こちらにはなってないです。はい。あと連絡先お電話いいですか？090。お客さん、中野さん、片付ければご案内できますので、こちらで、どうだ。食堂さんで、昼食いましょう。実は高橋ガニがこの辺り有名なんですよね。でそれをちょっといただこうと思ってたんですよね。ちょっとですね、もういっぱいいっぱいですよ、いっぱいいっぱいで、逆に一人だったんで、まあなんとかのり食堂さんが入れて、2人だと1時間待ちですって言われてましたからね。まあちょっと1人でラッキーだったのかなって感じですね。で、高橋ガニもう食べようかなと思ったら、なんかそこは結構な、値段でしたね。最初の店よりちょっと高かったような感じですね。まあボリュームもあるんでしょうけど、でですね、もう手軽にフライ定食にしました。でなんかもう速攻で出てきましたね。でサクサクでエビとアジフライ、ですよね。まあ普通の切り口になっちゃいましたね、最後ね。でもうあと、帰るだけですね。時刻はですね、10時44分、気温 12.5 度ですね。で160キロちょい、のんびり、帰ろうかなと思います。傷つくことはもう耐えられなくて、それなら今をつなぐしかないだろう。閉めて守る My heart 逃げ出せ Escape out of the tree 夢の中
がいや大切だと思うんですよねこれね。もう全然違います。